明日は都立高校の受験の日ですね。受験というものが初めての人もいるんじゃないでしょうか。ちょっと緊張してるかな。でもね、私は思うのです。そこの場所に行かなければできない体験、そこの場所に行かなければ出会えない人たち、それらがすべてあなたの宝物になっていくんです。だからあなたはあなたの歩く道を堂々と前に向かっていってください。緊張してても大丈夫。すべてはあなたに必要なことしか起こりません。あなたに必要な体験しか起こりません。明日はあなたの力を存分に出し切ってきてください。そんな受験生たちに今日はタオライヤーサララから音のメッセージを送ります。